ミスター M さん、お疲れ様です。30日のローラーチャレンジでしたね。結果としてはウエストがマイナス4センチっていうのはなかなかの偉業ではないかなと思うんですよ。たった4センチかっていう人、あなたは何センチウエストが減らせましたか？要するにね、動画を見てるだけでは減らせないんですよ。やることがすごく大事なんですよね。そして最後にスタローンさんからメッセージがありました。人生ほど重いパンチはないと。でもそのパンチを食らってもね、どんなに辛いパンチでも諦めずに倒れずに前に進めというね、力強いメッセージでしたね。私たちの人生は何回もね、挫折とか失敗ってのが襲ってきます。でもその挫折も失敗も自分の弱さとか自分の欲深さから来てるんではないかなと思うんですよ。思えばですね、私もそうですけども、お腹がタプタプに太ってしまったのは自分へのチャレンジやね、自分への改革を怠った結果なのかなと思ってしまいましたね。さあ、それではですね、これからミスター M さんの、筋肉チャレンジがどういうふうに続いていくのか、腕をつける日は来るのか、それともお腹だけなのか、足の方もね、かなり筋肉がつきやすいということなんで、そっちの方にもチャレンジしてもらうのかなということもあります。そして途中ではですね、食事方法も紹介していただきましたね。ミスター M さんがマイナス4センチ痩せたっていうのは紛れもない事実であり、これはね、誰にも笑えることではないと思うんですよ。このマイナス4センチをもう1回繰り返すと、もう1ヶ月やると今度はマイナス4センチがもしかしたらね、ウエスト100センチを割っていくかもしれませんし、体重100キロ割るのもそんなに遠いことではないと思うんですよ。でもそういう風になってしまうとですね、今度は100キロ中年デブというキャッチコピーが使えなくなりますんでね、それはちょっと残念ですけども、そうなると90キロを目指す中年男みたいなね、タイトルに変わっていくのかなと思います。いずれにしてもですね、年齢を言い訳にして、いいことは何もないです。今日が一番若い日ですから、明日始めるよりも今日始めた方がいいんではないかなと思いますよね。ミスター M さん、引き続きよろしくお願いします。本当に楽しかったですね。皆さんありがとうございます。